始まりました西田の深夜食堂。今日はですね、ブリットチャンネルさんをゲストに迎えてリベンジマッチを挑みたいと思います。西田の深夜食堂巨大シリーズ第2弾でブリットチャンネルをやっつけろ。どうぞ。あれ、あ、開いてないですか？開いてないです。さあ、ブリットチャンネル、ハロー、サスケです。アコギング。やっぱ前回ね、ブリットチャンネルさんに超巨大クリームソーダで対決挑んで、やっぱ食べられてしまったのすごい悔しかったんですよ。ボロ負け。いや、ギリですよ。いや、圧勝だったよ。ギリ、圧勝。新たな巨大モンスターを作り上げたんですよ。ちょっとあれでいい？はい。今もう9月になって、はい、夏終わったでしょ、はい、ハロウィン。ハロウィン。ああ、なるほど。そうだね。そうですね。じゃあ、かぼちゃ。かぼちゃといえば、かぼちゃの煮っころがし。はい、おー、うん、かぼちゃの煮っころがしじゃない？巨大？ごとの、丸ごとのやつね。今から出るのよりも見栄えいいの言うのやめてください。超巨大シェイクで、でもメロンソーダよりも小さく見えるけど、はい、いやいや、そんなことありませんよ。小さな巨人です、これは。あ、飲みにくいのかな。そうです、ギュッと詰まってますから。で、確かに、はい、メロンソーダの時は、はい、氷が山ほど入ってたっていうのが。そうなんですよ。確かにあれ氷抜いたらね、あとフルーツがあったから。そうです、そうです。しかも今回お助けマンゼロ、はい、確かに2人だね。そうです。今日いねえんだよな。一つ俺が言いたい、はい、俺大好物だから。そうなんです。え、シェイク、わっ、マックシェイクね。これは2人でもいけるかもしれないです。だってね、マックシェイクで L サイズ10本飲み切ってんだよ、2人で。はい。それと比べたらなんてもうお茶の子サイズだ。これ1人で飲めると思うよ。本当ですか？いけるとこまで。悪いけど。いけるとこまで。この前さ、なんかさ、なんか時間制限みたいなのあったじゃん。ありました、ありました。10分。今回は別にない、特にない。いや、もう今回は設けます。5分。前10分って半分？半分です。5分これきつっ。さらに2人になってんだよ。いやいや、できるところは1人で。きるところ多分ね、2分でいけると思うんだよ。本当に。いやいや、普通の飲み物でも2分きついよ、これ、はい、5分でいったら、今回も、お会計はただ、呼んどいて負けたら飲ませといて失敗したら金払う。ちょっと怖いよ。でも2分でいけば、またなんかプラスになることある？2万でかっ。お題だってめちゃくちゃ安いでしょ。1000円ぐらい。リスキー。よしよしよし。2分でいったら2万。でもいける。レディーゴー。早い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 。1人で行くじゃんねん、これ。でもなんか硬い。あ、硬いのか、マジで。硬体。あ、硬体。こ、硬体。うん、全然いい。何だ今、1頭沈みました。あ、全然いく、全然いく。あー、うめぇ。あ、頭キンキンする。あと、ほじくいって2万、2万。あー、あー、早く、2万。今何秒？今、あと15秒です。お、いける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 。2万、2万、2万。うん、はいはいはい、はい、完食、はい、完食、はい、はい、完食しました。2分以内、2分以内でね。頭痛い。いった？いったよね。いった。いった？完全に行きました。めちゃめちゃ早かったでしょ。そうな。いや、おかしいな。入ってたから、ちゃんと。入ってました。完全だよ。おかしいな。2万だろ。いや、入れ忘れてるかもしれません。なんか入れ忘れてるって、てんこ盛りになってんだから入れ忘れてるってことは。なんだろう、おかしいっす。ちょっとなんか早すぎるんで。いやおかしい、なんか舐めないで。ズルしたでしょ。ズルなんかね、ズルしたでしょ。全部こんな入ってる。早すぎるもんだって。全部取れてたからな。食べるの早すぎますよ。舐めないでって言ったはずだよ、だから。くそー。でもシェイク美味しかった。本当のシェイクだ。マジでシェイクうまかった。本当ですか？家で作れるんだね、これ。はい。だからちょっと逆にまずくしとくべきだけどね。
あー、なるほどね。飲みづらいっていうさ。え、そんな簡単にクリアしちゃうんじゃさ、だって逆に今度こっちから挑戦状出したいよ。このお店のあのメニューを再現してくれよとか、ね、再現できるか、うん、再現力を試すってことですね。はいはいはい、そうそうそう。あ、もうそれちょっとぜひやりましょう。じゃあ、あの、それまで2万はお預けでも、うん、なんでだよ、もうすいませんです